エフェクト丸10、サウンドエフェクト。サウンドエフェクトを使用すれば、まるで映画のような効果音を再現できます。動画を追加した後、オーディオからサウンドエフェクトを選択します。ここでシネマティックと検索すると、このように映画館でよく聞くようなサウンドエフェクトを入手することができます。